OK ですね。はい、OK です。そう。ちょっと音楽がやばそう。ちょっとグレネード持ってみんなで。あれはレンジか。違う。OK。ドラム缶とコール。ドラム缶とコール目の前です。あ、ごめんなさい。ごめんなさい。たまない。おっしゃ、ダウンダウンダウン。痛い。さあ。スタート。もうおるよ、もうおるよ。ナイスファイト。最低を上げてる方ヒットです。早いですね。交代になりますので、ヒットしましたらすぐに手を挙げてください。手を挙げてます。方ヒットです。手を挙げてください。はい、ヒットコールありがとうございます。あ、ごめんなさい、ごめんなさい。はい、手を挙げてください。ヒットしたら手を挙げてくださいね。
あ、かけません。はい、そこでございます。シューティングレンジ側から下が高い位置にしてます。手を上げてる方ヒットです。手を上げてる方ヒットです。ヒットしてる方、手を上げてくださいね。手を上げてる方ヒットです。ああ、危ない危ない危ない。手を上げてる方ヒットです。手を上げてる方ヒットです。ああ、危ない。落ちた。はい、どうもありがとうございます。手を離したのが高い位置にしてます。手を上げてる方ヒットです。ちゃうんか。シューティングレンジ側から下の方がいています。手を上げてる方ヒットです。手を上げてる方ヒットです。あ、ごめんなさい。小屋側から下の方がいてきてます。手を上げてる方ヒットです。小屋側から下の方がいてきてます。僕左から攻めますわ。もうだいぶ削り落としてると思うんですよね。あ、いたいたいた。あ、どっかいます？丘の上。抜け。あ、つかません。手を上げてる方ヒットです。手を上げてる方ヒットです。これなんか。はい、どうぞ。真ん中。
キロ、キロ、はい、キロ。キロ、オッケー。中央、了解。キロス、キロス。森の中か。終了。お疲れさんです。いや、もう無理っす。お疲れ様です。戦わない。